まあ、義足の開発をしている遠藤健さんという方と以前対談をさせていただいたことがあって、まあ、彼に与時さんちっちゃい時に義足の練習をした時期はないんですかっていうふうに聞いていただいた時に、実は僕1歳2歳ぐらいの時にちょっと義足やってた時期はあるんですね。でもあんまりうまくいかなくてすぐにやめてしまったんですよ。でもそんなお話をしたら、それはすごく悔しいと、今の技術でお届けさんを歩かせられるかどうか、それもう一回試させてほしいと。正直ね、こんな大変だと思ってなかったんですよ。なんかもうちょっと軽い感じのオファーだったんで、ちょっと履いてみて練習してくれませんかっていう感じだったんで、いいですよって言って、乗りかかった船がめっちゃ大変だったっていう感じですかね。できないことに向けてなんかうまい方法はないかと道を探ったり、自分が努力を重ねることで、うわできるようになったっていうのは本当純粋に楽しい。結構皆さん感動したって言ってくださる方が多かったんですね。おそらく皆さんから見て僕は手足を失った人なんですよね。もともとなかったので、ゼロから新しいものを獲得するなんですよ。だから結構ワクワクしながらやってるんですね。二足歩行をするっていうのは絵的に相当衝撃的だと思うので、本当にテクノロジー使えばなんかいろんなことが可能になるのかもしれないねっていうことを伝えられたらいいなと思いますけどね。空を飛ぶいやだってこの僕が二足歩行をするってことは当時イメージすらできてなかったわけですから、やれそうなこと、ギリギリ頑張れば届きそうなことでもなかったわけです。さらにその範疇を超えるものだったんで、じゃあ今の僕にとって当時の二足歩行ぐらいイメージすらできないことって言ったら、今度空飛ぶかなってなりますよね。今かけさせていただいているようなちょっとこうごつい感じのも好きだし、ガツッとした印象なんだけど、どこかすっきりしてるっていうのが意外にそういうのないんですよ。ごついならもうごついだけで終わっちゃうものが多いんですけど、なんかごついのにすっきりしてるっていうのがこれこのメガネのポイントかなと思ってて。